2022年8月1日です。大塚瀬、26歳になりました。この場所でちょうど11年前の2011年8月1日、15歳でした。のショーライブをここで始めました。そこからの11年はとっても長かったです。全然思うようにいかなかったです。思うようにいかないことがたくさんあったから、今その分の大きい幸せを私はありったけ感じることができます。そういう思いを、込めた曲が一つあるので歌って帰ろうかなと思っています。サロマンスが始まる。
人生は愛と夢と冒険だ。